ことでした。ほんであなたがですね。あ、それか。そうそう。でね、これがですね、これが次が最後の曲でございます。うちはですね、曲が長いんですよ。ソロがこう入るんで、これで。次私の尊敬するアレサ・フランクリン。だけどなんか更年期障害で動機が激しいみたいな。結婚したよね。申し訳ねえよね。してないんだよあれ。する前で延期になった。する前で延期になったんだよ。延期なんてどうでもいい。アレサも何言ったら欲しかった。ベイビーアイラブ。
以上、ゴールデンアワーでした。ありがとうございました。すいません、もう今年45歳
If you came down to the river, but you gonna have some peace.